一人でいることは特に寂しいとは思わなかった。なんていうか、服を着るために生まれてきたような人なんだ。トニー滝谷の人生の孤独な時期は終了した。もう一度孤独になったらどうしよう、時々そのことを思うと冷や汗が出るくらい怖くなった。妻がいなくなったことに慣れるための時間が欲しいんです。ここで働く間、制服として奥様の服をですか。トニーは最も妻の体型に近い女性を選んだ。とりあえず1週間分の服と靴を選んで持って帰ってください。しばらくするとトニー滝谷が様子を見にやってきて、どうして泣いているのかと彼女に尋ねた。トニー滝谷の本当の名前は本当にトニー滝谷だった。